楽しかった子。はい。るんちゃんご飯だよ。らんちゃんいる？はい、はい、グランくん。はい、はい、グリちゃんどこで食べる？はい、グランくん。はい、グリちゃんどこで食べる？その中途半端なとこで食べる？はい、どうぞ。ランちゃん食べて。ランちゃんご飯だよ。ランちゃんご飯食べて。はい。ここじゃ食べない？いつものとこにする？じゃあいつものとこで食べよう。はい。おいで。あ。のんびりさんだな、今日は。ご飯食べないの？いつものとこでどこで食べる？ご飯。はい、ご飯どこで食べる？ご飯どこで食べるんだっけ、ランちゃんは。お利口さんだ。ランちゃん。